とか言って早速お久しぶりです。お久しぶり。お久しぶりか。お久しぶりですね。少し早めに夏休みをいただきました。で、今回ですね、夏休みっていう休みをもらうのは初めてかな。なんかこの現役辞めてから夏休みを取ってなかったので、なのでそうですね、別に夏休みなくてもいいかなと思ったんですけど、ちょっと最近バタバタしたりとか、結構仕事が今まで詰めていろいろやってたのもあるので、ちょっと少しゆっくりしたいということで、今お休みを今日からいただいております。まるっとカリッと。そしてですね、別荘に来てるんですけど、今私一人とスモモちゃん二人でお留守番していて、で、本並さんはサッカー行っちゃったんで、で、今お昼なんですけど、何を食べようかなと思ってたんだけど、なんか最近こう夏バテしてるのがすごい気持ち悪くて、なんかあんまりこう食が進まないんですよ。で、なんか ほぼ冷やし中華食べたりとかしてて、で、まあ体にね、いいもの食べたいなとは思ってるんですけど、今日はスーパーでトマトとか買ってきて、オクラとトマトとかがあるので、ちょっと でも夏野菜ってもね、ナスとかないんですけど、夏野菜じゃないけど、少々夏野菜にかけた夏野菜そうめんを作りたいと思います。なんか今さ、外出たらめっちゃ蚊に食われた。見て、あ、やばい、今脇打つの大丈夫か。あとここ蚊に刺された。はい、そんな感じで作っていきます。サクサク。そして料理はもうこれももうおなじみ、手元しか逆に映んないか、手元も映らないパターンかっていうのがあるんですけど、今どうしようかなと思ってて、それにしても暑いの、キッチンがめっちゃ暑いんですよ。今お湯をね、茹でてて、で、ちょっと暑いで、今そうめんを出します。あとこれそうめんってさ、これ切ってみんなどうやって保存してんだろう。見て、昨日食べてこのままにしちゃった。はい、イボの糸のそうめんです。で、これ茹でますね。で、今日材料がじゃん、オクラとアスパラガス。アスパラってさ、そうめんに合うかね。あとしめじ、これマックスバリューってところで買ったんですけど、マックスバリューめっちゃいい。最近っていうか、私マックスバリューあんま行ったことなかったんですけど、なんかもうこれからマックスバリュー行こうと思って。東京にあんまないっすよね、マックスバリュー。トマトね。でね、安いし、いい野菜とかはめちゃくちゃありました。で、これね、ちょっと待って、お肉とか入れる。なんか豚肉がちょっと余ってるんで、これ入れようかな。なんか豚しゃぶみたいにしてさ。でももう基本的に私もう全部炒めようと思ってます。普通だったらなんかこう茹でて食べるのかな、これみんなどういう風に食べるのか分かんないけど、私結構やっぱ炒めて、トマトももう炒めちゃおうかなと思ってて、じゃあ一緒にもうこれと一緒に炒めちゃって、そうめん茹でて、そうめんの上にのせて、めんつゆとかいろいろかけてにしよう。ちょっとさ、トマトちょっと映りたいよね。なんかこうさ、こう取ったりとかするじゃん。でも私もちょっとめんどくさいんで、ごめんなさい、こっからもういっちゃいますね。よし、でそうだ、それでこの前習ったのが、この星みたいなところをのここのところを切るのが、間を切るのがいいんだって。星のこのちょんちょんちょんってこう出てるじゃん、こうちょっちょって、それの間を切るんだって。そこを切んない方がいいらしい。そうするとゼリー状のところが崩れないんだって。うん、閉じ込められてる。確かに、どういう風に食べようかなと思って。見て、すごくない？これ普通この切り方を覚えてからマジで出ないから。あ、こうちょっとなっちゃうじゃん、やっぱあれ、何これ、こうか。まあでも出てないじゃないですか、こっちとかも。見て、全部こうゼリー状が閉じこもってる中に。これはすごいね、多分ね、切り方すっごいコツ、いいコツの教え方をしてもらいました。こうすると最後まで出ません。ほら、これぐらいで切っとこう。
もうテレビのところとか関係なくなっちゃったね。もうこうやって切ると。まあいいか。アスパラ。やっぱ夏野菜、夏は夏野菜を食べた方がいいらしいね。これもう本当だったら、いつもだったらこういうトゲトゲ取るんですけど、もう一人で食べるからもう取んないでいいよね。取んないね。オクラは結構しかも入ってる。3本使えます。で、いつもオクラをもう食べるときって、これ、塩でこう、こすったりとか、なんかちょっと茹でるんですけど、ボイルするけど、今日もめんどくさいんで水で洗ってもう炒めちゃうんで、もうそれはやんないです。でもこのトゲトゲがさ、やっぱすごい気にはなるよね。でも自分で食べてる分には全然気にならないんだけどね。本並さんに食べさせたらさ、喉にさ、あの詰まっちゃったらやばいじゃん。で、こう星型にしようかなと思ったけど、どうしよう、これぐらいの、あの焼くっていうかちょっとあれなんで、これぐらいにしますね。これぐらい。やっぱ夏はでもさ、ちょっとネバネバ系はやっぱ食べたくなるよ。ネバネバ丼とかさ、スタミナつきそうな。よいしょ。で、結局これで基本的な、もう野菜は切りました。トマトとアスパラとオクラで。で、キノコはもうこれ切れてるやつなんで、もうこのまま入れちゃう。で、あと豚肉ね。豚肉ももうこのまま入れちゃいます。ちょっと切れてると思うので。はい。じゃーん。最近お気に入りの、この、なんだっけこの名前。スッと。この置ける、こう立てて置けるっていうのもそうだし、結構こう油跳ねとかもあんまり深いので、あんまりしないのと、あとこれスープとかもこれで作れちゃうので、炒めるものだけじゃなくて、こういうのが、あの、使えるのがすごい万能だと最近思ってます。はい、じゃあ炒めます。キャノーラ油、ちょっとね、どのぐらいって言うんだろう。私がめっちゃ刑事ドラマで、もうめっちゃ泣いて号泣した時の出始めって感じの油を入れました。はい、そして最初肉から炒めるよね。これさ、私さ、何が正解かマジで分かんないんだけど、なんか肉から炒めて肉がめっちゃ硬くなっちゃってさ、とかってよくありませんか。はい、で炒まったら、私結構よく焼き派なんですよ。硬くなっちゃうのもそうなんだけど、焼肉でもよく焼き派なの。別によく焼きじゃない人に対してなんとか思うことはないけど、ちょっとよく焼き派です。お酒を入れます。ちょっとで、トマトを入れます。はい、美味しそう。もう美味しそう。ちょっとアスパラが芯がありそうだから、もう炒めちゃいます。これの味付けは塩コショウ少々と、じゃあちょっとオクラも入れちゃいます。そう、蓋もあるんだよ、ほら、四角い蓋で、蓋を閉めて、ちょっと、あ、やばい、キノコ入れ忘れた。キノちゃん入れ忘れましたね。そう、ヤクルト飲み忘れたからヤクルト飲む。これ普通のヤクルトなんですけど、昼間とか朝昼は普通のヤクルトで、夜はヤクルト1000飲んでます。もううちずっとだね。うまっ。よし、新ガレでこれですね。ソーミシャンタン、これほんと美味しいんですよ。何でもつけだれ、あの塩、ちょっとこれを入れてみよう。こうさ、トンボをさ、こう目回すときあるじゃないですか、目ぐらいとか、トンボの目を回すときぐらいのこれを入れました。そうめん2束、これさ、1束で足りないよね、普通。あ、でも1人前、あ、そうそう、1人前2束って書いてある。そっか、これ半人前ってことになるんだな。マレットカリッと。なんと見てください、この汗を。今ダイキンのこの
代金引き換えのものが届きまして、はい、今ちょっと取引してきました。じゃあこれからそうめんを入れますね。こっちのさっき炒めた方はこんな感じになりました。ほら見える、ね、そうめんとさ、そばとうどんと中華そばだったら何が好きかなって、みんな、私は中華麺が一番好きで、いや中華麺に勝るものってないと思う。いや、そばが好きな人はもう本当にそばが一番好きじゃないですか。そばも美味しいけど、中華麺はもうつけ麺も美味しいし、ラーメンも美味しいし、担々麺も美味しいし、関東麺も美味しいし、あとはさ、冷やしラーメンもあるしさ。で、お腹痛い時とか体調悪い時はうどんがやっぱ好きだな。でも、もしもうずっと食べてもいいようだったら絶対中華麺食べる。そうめんは本当に、10回に1回。でもちょっとなんか今日朝すごいカチワリ氷のぶどう味食べたらお腹下っちゃったんですよ。だからやっぱりちょっとそうめんで胃を少し元気にしたいなと思ってます。そう、何せ私ももう次の誕生日が来たら40だもんね。40だよ、すごくないですか。怖いよ40歳って。でも怖いよって本並さんに言うと、俺なんてもうあとちょっとで60だよ、もっと怖くねえかって言ってた。そう考えたらまあ確かにって思いますけど、早いね40って。私昔40歳の人見てすっごい年上だなって思ってたけど、自分が40になってみるとそんなになんか変わりはないというかさ。じゃあそうめん入れていきますね。全部まだ多分お湯が立ってないけど、もうやっちゃう。よし。よくこうインスタとかもこうどういう方たちが見てくれてるのかなっていうのとかあるじゃないですか。で、そしたら本当に同世代の女性がすごい多くて、でそれはもう本当にめちゃくちゃ嬉しいなと思いました。だって同世代ってことは人生の同棲を過ごしてるわけじゃないですか。ほとんど同じ毎日を生きてるってことじゃん。やることとかも住んでる場所もみんな違うんだけど、ほぼ同じ人生を生きてるっていうことじゃないですか。それってやっぱ同じ年とかってなったら親近感湧くよね。そろそろ茹だったかな。これあんま茹でなくていいんだよね。1分ぐらいでいいんだっけ。なんかまあいいかも。もういいや。はい、止めました。よし。それでですね、水、めんつゆ、水を本当にどのぐらいだろう、拳ぐらいで、本つゆをこれ4倍濃縮だから、まあ適当に4倍濃縮ってもわかんないよね。まあこれぐらいかな。で、蜜柑酢、酢、すごい結構でもお酢が美味しいじゃないですか夏は。お酢結構多めで、かけます。そうめんにかけます。よし。で、さっきのこの具材をそこに盛り付けたら完成。結構ボリューム、全部乗れちゃう、ね、余ってもしょうがない。いや、夏らしいね。よし、少々夏野菜、またそうめんとも友達になりましたが出来上がりました。サクサク。はい、完成しました。なにこれ、すももちゃんです。すももちゃんさ、おとなしくしといて、食べちゃダメよ。で、今日何飲もうかなと思ったら、この瀬戸内レモネードのジャムがあったので、あったかくても冷水で割る場合も先に少量の水で溶かして入れてくださいって。ちょっとこれ飲んでね。あー、びっくりした。今びっくりした。今ちょっと、わ、すっごいいい香り。よし、これでちょっとずつ水で薄めて。わ、これめっちゃ美味しそうだね。うまっ。よし、じゃあ食べましょう。すごいモリモリですよ。
ダメスーちゃん。うん、もしかしたら私これ炒めたじゃないですか。炒めたけど、炒めてすぐ食べるってよりかは冷蔵庫とかに入れといて冷たくしてもいいかも。これだとなんか生ぬるい感じになっちゃってる。うん、うん、でも美味しいけどさっぱりしてて、ごめんね、食べられない。私は人間、キムちゃんは犬でしょ。私結構こう酢を結構入れたじゃないですか。それがまたさっぱりしてていいね。うん、勝ったよ。もうしもちゃんにはこれをあげます。フリーズドライのマグロ。ダメ、待って、ちょ、持ってるから、持ってるから、噛んで食べて。あ、落ちた、下落ちた。すーちゃん下、ここここ、よし、幸せだ。やっぱ美味しいもの食べてさ、穏やかに暮らしてるって幸せですよね。で、こんな可愛いさ、ワンコもいてさ、幸せだな。ね、つーちゃん。完食です。美味しかった。シンプルに美味しかったし、上に乗せた具が何でもいけるかも。ただオクラは絶対あった方がいいね。オクラと梅と鰹節とわかめとかでも美味しいだろうし、あと何がある、あとナスとオクラとトマトでもいいし、あと納豆でも美味しいと思いますね。これ多分この夏我が家の定番になりそうです。トマトがめちゃくちゃいい味出してました。なんかこう食欲がないとかさ、いう時とか結構あると思うけど、そういう時に結構つるるつるるるるるると食べれる一品でしたね。美味しかったです。この動画を見て、すももちゃんってやっぱり本並さんにしか見えないという方はグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。私たまに間違いよ、すもちゃんのことさ、けんちゃんって呼んでる時あるもんね。けんちゃんのことすもちゃんって呼んでる時あるもんね。見てるねバイバーイ